ででん。はい。何でしょうか。せーの。そうです。なんと、来たる12月20日にですね。作曲奏者の孫岩切亮と申します。東京中心に演奏活動をしております。今日はですね、実はサムネにもあったと思うんですけれども、楽器を買いました。ちょっと前に買ってたんですけど、お伝えできなかったんで、まあ、ちょっともったいぶった形にはなるんですけど、先日公開した動画で、ピトリガチャたくさん売りますよみたいなこと言って、たくさんの方にご購入いただきましてありがとうございました。もう本当にあっという間にサックスのマッピトリガチャはなくなって、クラリネットのマッピとメタル用のサックスリガチャが残ってるな、まあ、残るだろうなと思ってたのが残ってますなんでよかったら概要欄にあるんで、パソコンも実は残ってます。インテルマック、最後のインテルマックですね。結構スペックもりもりで買ったので、もしよかったらご覧ください。もうちょっと安くしてくれっていうのがあったら、ぜひ。今日はね、楽器を買ったんで、それをお見せしたいんですけど、シュッ。あとね、もう一個大変重大な告知がございます。なので、ぜひ最後までご覧ください。とっても大事なことでございます。では、行ってみましょう。はい、というわけで何を買ったか早速いきますか。もうケース見て分かっちゃいますよね、これ。これででん。はい、何でしょうか。せーの。そうです、ピッコロですねえ、サックスじゃないんかって話ですけどもね。見ますか。オープン。こちらでございます。これはですね、ヤマハの YPC81 でございます。どんなのかちょっと 見ていきますか。一応これヤマハのね、ホームページでピッコロあるんですけれども、いろいろありますよね。この一番廉価モデルというか安いの32ですね。これは水部とかでよく備品になってるやつかなと思います。一番安いものですね。で、62とか使ってる方も結構多い気がします。私が買ったのがこの81でございます。定価で言うとね、30万オーバーなんですけれども、私は中古で買いました。ピッコロね、もう全然できないです。初めて吹いたのが、はるか昔、学校卒業してすぐぐらいの時に受けた某テーマパークのオーディションなんですけど、なんとかね、最終までは残していただいて、その時の持ち替えが、確かアルトとピッコロだったんですけど、そこで練習して、そっから全然やってなくて、で、まあ最近ちょっとフルート頑張ってるんですけど、その流れの中でちょっとピッコロを使う機会がありましてですね、吹いたら、まあ全然できなくて、びっくりして練習してます。ね、吹き方とかね、いろいろあるんですけど、結局は練習するしかないっていうことで、ちょっと吹いてみます。もうピッコロって本当に組み立てが楽で、これしかないんですよ、パーツが。ここ刺すだけでやっぱりピッチが難しいんですよ、もう本当に。はい、こんな感じです。難しい。こんなにちっちゃいんですけど、でフルートとどれぐらい差があるのかっていうのをちょっと見てみましょうか。これちょっとメイン楽器じゃないんですけど、これヤマハのフルートです。こんだけ違う。本体出すとやっぱ全然違いますよ。おいね、こんだけ違います。まるで違います。もう口もフルートだと結構フワーって感じなんですけど、ピッコロだとフワーって入れないといけないんで、もうとっても大変です。で、ここでちょっと重大発表よろしいでしょうか。なんと来たる12月20日にですね、ライブを行います。はい、ということで、去年はね3回ぐらいライブしたんですよ。なんですけど、今年はまあいろいろなことがあって、もうちょっと全然自分の活動ができなくて、ただやっぱクリスマスがね、もうものすごい好きなんですよ。なんで、クリスマスライブはもう絶対一本はやりたいと思って、やることにしました。フライヤー間に合ってれば、こんな感じでございますね。とっても素晴らしいフライヤー。お願いします。今回というか、まあ去年もそうなんですけどね、ピアニストの武藤祐樹くんを
お迎えして、お迎えしてというか、まあ、サックス&ピアノデュオっていうあのユニットみたいな感じで去年もやってて、今年もやらせてもらうんですけれども、まあ、ゲストにですねこちらの方呼んでおります。鈴木夏樹さんです。はい、彼女は僕 の大学の同級生で、あのフルートの師匠でもあります彼女にそれこそ初めてあのテーマパークのピッコロのね受験しなきゃいけなかった時に彼女にお願いしてレッスンしていただきましたし、楽器もね貸していただいたりして、もう本当にお世話になってるんですけれども、その師匠をですねお呼びして、あのフルートのですね微音をぜひ聞かせていただいて、で私もまあ僭越ながらフルートもちょっと吹かせていただき、で間に合えばピッコロも吹きたいというね、あのネルソン・ランジェルさんって知ってますか？アップルミュージックとかでね聴けるんですけれども、あのサックスがもうべらぼうにうまいんですけども、ピッコロフルートがですねもう本当にめちゃくちゃうまいです。もう大好きなソロがもういっぱいあるんですけれども、その中のですね彼のクリスマスアルバムがありまして、その中のレッド・イット・スノーをですねやりたいんですけど、できるかなという感じでございます。というわけで日時はですね2023年の12月20日で、場所は目白マーク6ですね。会場が6時半開演が7時、チケット代は4000円ということ で人数がですね、まあ、30人入るかどうかなっていうところなので、まあ、ちょっとプレミア感のあるライブにしていこうかなと思います。去年やった曲ももしかしたらやるかもしれないんですけど、今年僕がやりたい曲っていうのが何曲かありましてですね、まあもちろんクリスマスソングメインなんですけれども、それ以外にもちょっとやりたいのがあって、まだメンバーにはねお話ししてないんですけど、めちゃくちゃオシャンな曲をねやりたいなと思っておりますので、あの時期的にももうクリスマス真っ只中ですよね。もうクリスマスツリーのコスプレでやりたいぐらいなんですけどあのそんな感じであのやらせていただきますので、あの概要欄からフォーム、この動画と同時にですね予約受付開始いたしますので、皆さんどしどしご応募ください。申し訳ないんですけれども今回配信はございません。あの撮ったものを YouTube に出すかどうかすらもちょっと怪しいです。そこまでちょっと手が回る自信がないんで、とにかくあの当日あの来ていただいた方が楽しめるのは確実です。あの遠方の、ね、方もいらっしゃるとは思うんですけれども、まあ、もしよかったらぜひ生で私の音を聞きに来ていただけたらと思います。フルートの達人の横でフルート吹くのマジできついんですけど、まあそういうのもねやっぱあえてやっていくことで自分を鍛えられるかなと思いますので、サックスもね今年本当にいろいろ経験させていただいて、まあ多少パワーアップしたかなと思います。ぜひ皆さん私のライブ、もう2023年1回のみです。これだけてかもう年末だから当たり前です。これっきりしかやりません。来年もやって1回と思ってます。なのですごく至近距離で皆様とコミュニケーションが取れるタイミングは非常に少ないので、ぜひ遊びに来てください。2023年12月20日のライブをどうぞよろしくお願いします。そして、今後もですねいろんな動画撮っていきますので、どうぞご引きによろしくお願いいたします。チャンネル登録者がですねもう3万人が見えてきました。ね、ライブ配信いつするんだというお声もいただいておりますが、はい、すいません何とかしたいと思ってます。もう本当にいろいろしたいことあるんですけど、なかなかねちょっとすいません手が回らないんですけれども、一生懸命やってまいります。どうかご引きによろしくお願いします。というわけでコメント欄にあのぜひリクエストとか書いてください。あの必ず返信します。まだ返せてないと思いますが、どうかよろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。